はい、こんにちは、僕です。ペルソナ4やっていきましょう。あ、ここ霧の話が書いてある。前回の続きね。やっぱりイベントが始まりますね。一部の専門家からはこの霧が有害な物質を含んでいるのではと危ぶむ声も出始めている。科学的にはどうなんですかね、この霧の成分は。霧の発生原因や実情の究明に至急取り組むべきとの声が出され、政府による予備調査が始まったが、原因の特定は難しいとの見解が大勢。原因の特定は難しい。隣のね、沖縄市にも霧が出てましたよね。何なんだろう。この霧ってマジでヤバいもんなわけ？だってテレビの中に入ったらさ、最初みんな体調悪そうにしてましたよね。その霧が街に出てきてしまったということですよね。街とかさっぱり人引けちまってっすよ。つうかここもっすけど。みんなこの霧を怖がって出歩かないみたい。クマがね、どうやってメガネを作っているのかがとても気になりますよね。なんで霧を見通せるメガネをクマが作れるのか。確かにあっちの霧に似てる気はするけど。似てる気はする？それ以上のことは全くちんぷんかんぷんね。似てるけど違う霧ってことかな。わかんないな。あとはここに生ための略歴と事件についてがまとめてあります。最初の被害者は容疑者と愛人関係にあり、そのもつれから殺害に及んだと見られている。同4月、第2の被害者小西咲さんの遺体発見。詳しい動機を追求している。詳しい動機を追求。小西咲さんの遺体発見、詳しい動機を追求している。7月には同じく稲葉市在住の少年による模倣殺人が発生。一時はこの少年が全ての容疑者と見られたが、捜査の進展により生ため容疑者が浮上。先月、稲葉市在住の7歳になる女子児童を誘拐に及んだ際、容疑者は警察により逮捕。生ためはまだどこかの病院に収容されていて、詳しい取り調べはこれからのようです。結構月日経ってますよね。1ヶ月近く経ってますよね。やっと終わったんだな。いろいろあったけどさ、まだ早いんじゃないのか。あとは立件されて罪が確定するのを待つだけか。本当に立件できるのか。生ためは罪を認めるのか。自分たちの役目は終わった。本当に立件できるのか。お前のおじさんなら必ずこぎつけるさ。でもあいつ言ってること明らかにおかしかった。おかしかった。自白でテレビの世界とか言い出した場合、なんとか鑑定で引っかかったりしないの？なんとか鑑定、精神鑑定。証拠が不十分だったり、状況証拠だけだと立件は難しいって聞いたことある。法律では裁けない。確かにそういう事件や犯罪者は多いです。ある意味、犯罪捜査の永遠の命題ですね。捕まえても裁けねえってのか。その可能性もないとは言えないってことです。だそりゃ。あいつがやったって俺らはみんな知ってんのに。大体殺すことが救済とか、あんなイカれた野郎放置できねえだろ。精神がどうとか、そんなんで済まされちゃたまんないぜ。小西先輩、いや、先輩や山のアナだけじゃない。モロキンだってあいつの犠牲者だ。そう、モロキンね。モロキン。あいつがいなければ、それを真似ようなんてやつも出なかった。今、七子ちゃんがあんな状態なのだって、あいつのせいだろ。そういえば、七子と新しいこたつを買いに行く約束をしていた。何急に？急だよね。みんなに七子との約束を話した。こたつすか？あ、じゃあ今から見に行こうよ。あ、今から見に行く？七子と選ばなくていいのか？戻ってきてこたつあったら七子ちゃん喜ぶよ。おいおい、そういうことは早く言いたまえよ。扱ってるぜ、もうシーズンだからな。言いたまえよ。よし、
じゃあみんなで選ぶか。こたつ売り場、こたつ売り場に行く。なんで急にこたつ選びになったんだ。あ、こたつ売り場ある。やっぱこたつって言ったらみかんがセットだよね。ベタで最強っすね。最強といえばホットカーペットにこたつの組み合わせでしょ。攻めてくるな。そのコンボはブレーカー行くな。チンとかした拍子に。ホットカーペットってあんまり電気かかってる気がしないけどな。そうだ熊吉、こたつ初めてだろ。あったかいぞ。なんでうつむいてるんだ熊。熊？熊はまだここにいてもいい熊。みんなは約束を果たしてくれたから、熊はもう帰らないと。でも、ナナちゃんが元気になるまで帰りたくない。いていいっての。なんか言わせんだお前。目が覚めて熊くんいなかったら、ナナコちゃんがっかりするよ。けど、熊はナナちゃんを助けてあげられなかった。バカね。みんなで助けたじゃない。犯人だって捕まえただろう。おめえがいたおかげだ。今、ナナコちゃんも頑張ってるのに、そんなこと言っちゃダメよ。みんな。ここにいていい。うちに来い。うちに来い。ここにいていい。うちに来い。うちに来い。あ、本当にいいの？いい、そう、本当に？本当に来るの？そっか。お前んち今一人だもんな。急に賑やかになるな。そうだ、七子ちゃんのクリスマスプレゼント下見しちゃう。クリスマスが近い。いいかも。きっとそれまでには退院できてるよ。俺のツケとか言うのはなしな。本当なしな。言っとくぞ。前科がある。失礼だな、んなことするわけないじゃん。お前の見立てたこいつの服、後でレシート見てちびりかけたっつの。おかげで何日バイトさせられたと思ってんだよ。それはさ、ジュネスの価格設定の問題じゃん。あ、まあしょうがねえか。異性の服選びとか里中さんは初体験だったもんね、きっと。うわ、なんだと。やだな、ベイベーたち。ベイベーたち。熊のために喧嘩は。すっこんでろ。すっこんでろ。先輩たちほっといて、プレゼント考えよう。つっても、小学生の女の子が欲しがりそうなもんな。何がいいかな。何がいい？何をプレゼントしたら喜ぶでしょうか。ゲーム機、フロスト人形、リセチー人形。どれがいいかな。リセチー人形かな。あるのかな。あれって微妙に子供向けじゃないんだけど。子供向けじゃない。まあいいか、可愛くできてるし。何、リセチー人形ってぬいぐるみをイメージしてるんだけど違うのかな。じゃあ、ななこちゃんが退院したらお前ん家でパーティーだな。フィギュアかな。よーし、じゃあ張り切ってケーキ作るか。当然すっごいケーキにしたいね。やめなさい、ナナコちゃん病院に送り返す気かよ。そっか、今普通に聞き流してたわ。誰が作るんだよケーキ。電話、誰から。足立からだ。もしもし。え、その落ち着いて聞いてね。え、何。ナナコちゃんの容態が急変してすぐに病院に来てほしいって先生が頼んだよ。何、大丈夫なんですか、ナナコは。とにかく病院へ。とにかく病院へ。このタイミングで。夜か。あ、警察病院、ナナコの病室。あ、やっぱり警察病院だったんだ。堂島は医師から説明を受けている。さっきから病院中がやけに騒がしい。誰？女の声？テレビでやってました。ワクチンとかないんですか？落ち着いてください。それはただの噂ですから。これさよこじゃない。嘘つけ。
本当はちゃんと薬があんだろ。なんか騒がしいな、町が。俺たちを見殺しにする気か。そんなことあるわけないでしょ。頑張れさよこ。ひどい騒ぎ。ふざけるな、ナナコはこんなに苦しんでんだぞ。今は状況を見守るしかないんです。ですから堂島さんも自分の病室へ。俺のことはどうでもいい。それよりナナコ、堂島さん、ナナコ、こいつを助けてくれ。頼む、どうかナナコだけは。最善を尽くします。なんでナナコはこんなに重症なんですかね。まだ体がちっちゃいからっていうことなんでしょうか。とにかく一旦廊下へ。一旦廊下へ。ああ、わかんないんだよな。ナナコ大丈夫かな。ナナコ。ナナコ。ナナコ。全然復活する兆しが見えないですよね。堂島は看護師に付き添われ、自分の病室へ戻された。おい、なんとかならないのか。メガネ、メガネ、メガネ。お前の住んでた世界のことだろう。なんかわかんねえのかよ。考えてる、考えてるけど。くそ、なんであんな小さな子がこんなことの犠牲になんだよ。許せない。ああ、みんな落ち着け、落ち着け。こんな時にどうやって落ち着いてるっつんすか。怒られちゃった。悔しいっすよ。ナナコちゃん大丈夫だよね。あだち、君たちまだここに？毎回言うよねそれね。堂島さんの様子はどうですか？堂島さんもなかなか怪我が治らない。傷が開きかけてたみたいでね。ああ。今病室で処置を受けてるよ。生ための方はなんか進展あったんすか？ああ、それなんだけど。なんか罰が悪そう。一応言っておくとこの事件。やっぱり立証は難しくなってきてね。ああ、やっぱりそうなるんだ。どういうことだ。本部の人とも話したけど、裁判で有罪に持ち込むのはやっぱり無理があるんだ。なぜ生ためが山の穴殺しの初動捜査で容疑者から外されたか。そういえば確かアリバイがあるって。そのなんだっけ、テレビに入れるとかって話、立証のしようもないっていうか、まあ誰も信じないし、世間が欲しがるのは生ためがいつどこでどうやって殺したかだよ。堂島さんだってそのことは分かってるんだ。偉く冷静じゃねえか。僕は本当のこと言っただけだよ。てめえ、それでもデカか。ああ、そんなに見てえなら見せてやんよ。今すぐここにテレビ持ってこい。おら、ちょっとやめな。なんだ、なんだ、何？ナナコちゃんのご家族の方は？何？ここにいます。声をかけてあげてください。なんで？ナナコ、ナナコ。なんだこれ？どういうことだよ？404号室だわ、やっぱり。やだ、ナナコちゃん。どうなるんじゃ？どうなるんじゃ？すぐに来るよ。大丈夫だよ。頑張れ。すぐに来るよ。え？ナナコちゃん。堂島ナナコちゃん。聞こえる？わかるかな？お兄ちゃん来てるよ。頑張ろうね。堂島さんは？今呼んでます。呼んでるんだ、やっぱり呼ぶよな。堂島さん傷口開いちゃうわ。ナナコ、ナナコは先生起きてる。何？
兄ちゃん。ここにいるよ。ここにいるよ。大丈夫？ナナコ！ナナコ。残念です。本当に？ナナコ。くそ。くそ！ナナちゃん。本当にですか？ナナコ。手は尽くしましたが。これといった原因も特定できず、ナナコも蘇らせることはできないんでしょうか。くそ。ナナコちゃん、堂島さん、どうしたんだ、怖い顔して。あれ、みんなもどうしたの？まさか、ナナコちゃん。待てよ、あっち、堂島さんの病室じゃないだろ。生ため。おい、確か、あっちって。生ため、ここにいるのか？ナナコ、ナナコ、本当に死んじゃったの？先輩！本当に？同じ病院にいたのかよ。同じ病院に運んだのかよ。被害者と犯人だろう。そんなこと僕に言われたって。大きい病院だし、まだ動かせる状態じゃないし。どうして黙ってた？病室はどこだ？まだ生きてるのか？病室はどこだ？言えるわけないでしょ、そんなこと。いいからさっさと病室教えろ。堂島さん言ったんだろう、止めなきゃやべえだろうが。やばいって、まさか。ちょっと堂島さんが、なんだって。早く言え、病室はどうだ。第二外科病棟の最上階、一番奥。うん。けど、警護の人間いるし。ナナコは同じ頃、ナナコの病室。クマはナナちゃんをずっと見てた。うん。なのに助けられなかった。クマの世界で起きたことなのに、クマはあの世界でただ一人のクマのはずなのに、クマは何も。クマは。どうなるんでしょうか、堂島さん。話せ、奴に話がある。ですから許可がなければ。許可だ？ならあいつは誰の許可でナナコを殺したんだ？ふざけんじゃねえぞ。ナナコは死んで、なんであいつは生きてる。ナナコを返せ、返しやれ。俺にはナナコしかいない。医者。話せよ。医者。あいつを。
変だ。早く病室へ運んで。僕は先生に知らせに行くから。生ためここにいるのか。みんな来ちゃった。このタイミングで。堂島さん、まさか本気で。一人娘を殺されたんだ。何してておかしかねえよ。堂島さん、分かってたのかもな。法で裁ける見込みがほぼないってさ。くそ、先輩殺した上にとうとう七子ちゃんまで。なのに当人は罪も償わず、この先もノーノーと。そんなのなんで、なんで生きてるのはあいつの方なの。ん？何の音？何の音？